有田町は佐賀県の西部に位置する町で西松浦郡に属する。日本の伝統工芸品の一つ有田焼の産地として知られている。佐賀県の西部に位置し町の南西部から南部にかけて長崎県との県境に接する。町土の約7割を森林や山岳で占める。町を分断して今里湾へとつながる有田川を挟む地形が特徴的である。 有田町の行政地名は上記の通りであり、東部地区で住居表示が実施されている。合併前は、有田町は東部地区に加えに大技、西有田町は三大技からなっていたが、合併時に自治会単位で以下のように地名を分割している。なお、東部地区を除く地域は、大技の後に甲、こう、おつなどの符号がついていたが、それらも合併後の住所表記に引き継がれ、 現在も、地盤の前に、表記されている。旧有田町中部旧有田町西部旧西有田町、曲がり川旧西有田町大木旧西有田町、三野東部地区の住居表示は1990年代頃に行われており、それ以前は、西松浦郡有田町に続いて、番地を表記していた。有田町歴代町長有田町同様、当時期で有名な都市。 有田町から選出される佐賀県議会議員の定数は1議席である。出先機関ケーブルテレビ統計はすべて2010年10月1日の国勢調査のもの。最寄り空港は佐賀空港または長崎空港だがいずれも有田町から直通する公共交通機関はない。町の代表駅は JR と松浦鉄道の両方が乗り入れ、JR 特急緑、 ハウステンボスも停車する有田駅。町役場の最寄り駅は西有田駅。現在、町内を運行する高速バスはない。1997年4月20日までは、福岡市佐世保市間の高速バス、佐世保号に有田町内を運行する便があったほか、2012年1月1日から2014年10月11日までは、海援生バス、ヨカロが、 佐世保有田嬉野博多間に運行されていたが、いずれも休止され、2019年8月27日に廃業となった。自動車専用道路町内にインターチェンジはない。ただし、長崎県波佐見町にある波佐見有田インターチェンジ、長崎県佐世保市にある佐世保参考地インターチェンジはいずれも有田町との境界に近いことから、 町内からはこの二つのインターチェンジのいずれかを利用するのが一般的である。一般国道主要地報道、須山神社の鳥居有田の異常文化財天然、記念物歴史的景観は個人、ありがとうございます。